はい、77日目のドラム練習です。おはようございます。最近はハイハットのオープンクローズの練習をしてたんですけど、今日は16ビートをやっていきます。16ビートって何ですかってことなんですけど、1小節の中に16個音があるよっていう、まあ、ビートなんですね。で、今日はまずその基本をやるんですけど、ハイハットを16回叩きます。っていうことですね。で、その中にピックを入れます。で、さらにスネアも叩きます。ってことですね。ハイハットを刻みながらたまにスネアに行くみたいな、なんかそういう感じです。で、これを最初の5分間やっていきます。じゃあまずテンポ50からやってみます。じゃあ次テンポ60、まだいけますね。テンポ70、まだいける。テンポ80、まだいけるな。テンポ90、あ、ここで早いな。じゃあテンポ100もやってみますか。テンポ110も挑戦してみます。早いわ。よし、5分終わりました。で、次は足をずらしていきます。まあ、最初は1拍で、次が、16部で足をダブルですね。で、次がドンドンで、次が、1拍目と4拍目にバスを入れる。で、次が、さらにずらしていく感じですね。スネアとバスを一緒に。で、次が、スネアの後にバスが来る。で、次がで、さらにその次が、一番最後にバスが入る感じですね。よし、このパターンをやっていきます。これを、10分間やります。これちょっと難しそうなんで、まずフリーテンポでやっていきます。これ4拍目にバス入れるのめちゃくちゃ難しいですね。じゃあテンポ50でやってみますか。というわけで最後の1回の時間がやってきました。よし、通してやってみます。
か通せました。難しいんですけど、ハイハットオープンクローズレベル3の方がやばいっていう感じあったかもしれませんね。スピードは全然上げれてないんですけど、まあやってて楽しいですし、なんか慣れたらどんどんスピード上げられそうだなっていう感じがします。はい、というわけで77日目のドラム練習でした。今日は16ビートを初めてやったんですけど、かっこいいですね。なんかドラマーさんってもっとスピーディーにやるじゃないですか、みたいな、わかんないですけどなんかそういうなんかドラマーっぽいことを一つ覚えるたびにやっぱり楽しいですね。こういう曲を叩くために今この練習をやってて、でまあ今これぐらいできて、あ、じゃああの曲ぐらいだったら今もしかしたらビート刻めるのかなとか考えるとちょっとワクワクしてきます。でやってて思ったことなんですけど、今このバスドラムをこうずらしてったわけなんですけど、こういうアクセントを移動していく練習っていうのはなんか結構いっぱいやってるんですよね。なんかそういう毎日やってきた積み重ねがこう体に馴染んできて、なんか違うことやるときもきっと少しは応用できるようになってきたのかもしれないなーっていう風に少し感じてますね。なんか独学でドラムをやるとどうしても好きな曲いっぱい叩くんだそうです。まあそりゃそうですよね、僕もそうしたいですなんですけど、それだと幅がなんか広がりにくいらしくて、でデイリートレーニングって講師の原翔さん的に今までドラムを教えてきた経験的にはすごい大事らしいんですよ。でこのデイリートレーニングでやってることって自分の手癖になるらしいんですね。でいざという時にすぐ出せるらしいんですよ、手癖って。もう慣れちゃってるんで、その手癖の幅を増やすためにデイリートレーニングをいろんなメニューをやって毎日毎日やるっていうのがすごい大切らしいんですね。デイリートレーニングのメニューの内容は今までの動画にまとめてあるんで、参考にしたいなーってもし思う方がいたらぜひ見てほしいんですけど、まあそれぐらい大事なものらしいんです。で今その効果を少し実感したなーって今日は感じましたね。下手くそですけどねこれからもいろんな練習メニューを原翔さんに教えてもらっていっぱいやっていくんで、ぜひ参考にしてやってみてください。では今日もありがとうございました。明日もまたよろしくお願いします。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。